どうも、ハピネスナークのハピネスです。ウォーフレーム、ソロソーティ実況プレイやっていくわよ、やっていくわよ。最初ですね、マグネーさんでいきたいと思います。今回はなんかラプターのね、ラプター軍団打破せよみたいな内容ですけれども、まあ別にこいつが出てくるわけではないという。いやね、ラプター100レベをね、早くちょっと動画に残したいなとは最近思ってるんですよ。これちょっと見て思ったんですけど、まあ誰で行こうかなっていうね、メサが一番楽なのは分かってるんだけどね、え、まあちょっと楽しみですね。こうラプターちょいちょい出てきてるんですけど、まだあいつがねレベル100での状態でのボス戦をまだやってないので、ちょっとねこう最近動画に残してえなみたいな、そんな感じに思ってますね。はい、最初ですね、今回ハイジャック、敵シールド増強、まあ、最初にねハイジャックが来てくれる分にはまだいいかしらっつってマグネーさんも言ってるのでね、ちょっとマグネーさんのシールドを回復しながらやっていきたいと思うんですけど、確かねこのソーティーミッションのハイジャックってなんか近くにいるときアビリティ使えくっさりみたいな、そんなオーラが確か放たれてるので、それが難しいんじゃないかなっていう。まあグリニアよりはマシかなって俺は勝手に思ってるんですけど、まあどうかね。はい、あと潜入ミッションね、アイバラあたりで軽く終わらせていきたいと思います。で、最後の救出ミッションはね、ちょっといつもリンボとか姿消せるような人たちでね、ダメージ受けませんよ僕はみたいな、そういうので安定してやってるんですけれど、今日はねまたウーコンを召喚したいと思ってて、最近ねこうレベル80、100はねまあ死なない前提の、もう俺に任せてくれっつってウーコンがね出しゃばってきてるんでね、今日も出しゃばってもらいたいと思います。はい、今回最初とりあえずここすんなりとクリアしたいところ、いくわよー、普通のマグよー、プライムなんかまだ持ってこないわ、いくわよ。とりあえず最初まで行きましょう。いや、なんか最初ねこの辺見るとなんか低体温気をつけてねみたいなのよく思い出すんですけど、全然今回は関係ないからいいね。うわ、強い強い強い、ちょっと待って、やっぱ強いな。ちょっと今回ベクティスを持ってきているんですけれども、やっぱ非常に強いな。敵が敵シールド増強やーね、そう、あんまね威力乗せてきてないんですよ。っていうか今日はそう、ああ何言ってんの俺、間違えてる。そう、威力を乗せてこずに範囲でね一気にこれやって、アビリティじゃねえや、エネルギーを回復しようという魂胆なんですよね実は。そう、本当はねもうちょっと威力上げればね違うのかもしれないんだけど、敵も殲滅できるとは思うんだけど、ちょっとそれを今回はやってないというね。あ、もうついちゃった、もう私ついちゃった。じゃあエネルギーたくさんいただくわよ。そうそうそう、ちょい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 そこちょいそこ、いや勝てえな。ベクティスってそんなにあれだね、今思ったらそんなに倍率もらえないんだね。ほらやっぱそうだ、そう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 、これのせいでアビリティ使いませんからね系ですよ。でしかも動かなんで暗転すんの、ビビったわ。そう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 、でこれの上にいる限りはもう全然ねアビリティ放てないから対処法考えてねみたいな感じですよね。これ範囲広いもんな、よいしょ、あんま効かないんだな、うん、全然効かない。これ実はオーラモッドでね、スナイパーライフルの威力を上げてきているというね、それでこれだからちょっとやばいよね。あ、死んだ、よし、当たりどころだねやっぱりね、当たりどころは大事。てか敵いないかな、敵いないとちょっと倒し、エネルギーじゃねえやシールドが回復できないから。なんでお前みたいなのが出てくんだ、なんで暗転すんださっきから、引かれてるから、引かれてると暗転するとかそういう感じ、それやだな。あ、死んで死んで、ちょっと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 、はい、シールド回復、はい、行くよどんどん、ちょっと地道なやり方だね。やばい、ケツから撃たれそう、ケツから撃たれそう、よし死ねや、そしてお前のシールドよこせや、どんどん行こう、敵の数が少ねえ。あー、そうだった、ちょっと待って、ちょっとねこれだけ、これだけ、これエナジャインって溶けちゃうのかな、あー大丈夫だね、そうか、このオーラに入っても別にエナジャインとかが溶けるわけではないよ、は優しいね、まだね。ちょっと待ってね、シールドをちょこちょこ回復しながら行きましょう地道ー言った、HP もねどんどんねトラックの HP もなくなっていくんで、まあ後半に行けば行くほど敵の数は増えてくるんでね、そこにまず期待ですね。え、あーですよね、ですよね、そうですよね、ありがとうヘリオスが回復してくれた、あざっす。
まあ、別に回復しようと思えばヘリオスのおかげじゃなくてもできるんだけど、まあエネルギーさえなくならなければ大丈夫って感じだね。あ、地道すぎるわあ、やっぱ引かれると暗転なんだね。ムカつくぜ。やばいやばいやばい、危ない。ちょっとうざいな本当に。これがマジでうざいわ。よし、うわー、もう敵うぜーぜうぜーぜーぜ、ナリファイの中にいるんじゃねえぜ。とりあえず行こう。ちくしょう、ナリファイナリファイ、あいつ一人のために。ムカつく。でもゴールはすぐそこ。追いついてこいや、こっちまで。あいつらなくなっちゃうでしょ、シールドが。はい、行くわよ。まだまだこんなもんじゃないわよ。マグネーさんのステージといっても過言じゃないんだから。やばい、ヘルスがやばい、ヘルスがやばい。雑魚敵いないかな。攻撃すれば私回復するのに。行くわよ、どんどん来なさい。あいつらなぜ一定を保つんだ、距離を。うん、分かってる。もう少しだね。もう少し、少しなのは分かってんだけどさ。行くわよ。さあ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 、急いで急いで。これなんか奇襲でもされたら死にそうな勢い。ゆっくりだな、あいつら。ナリファイの中から出ようとしねえ。お利口か、それで追いつけると思ってんのか、お前ら。やばいやばい。おおおおおおおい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 、地道だぜ。ダッシュできた。今さら焦ってる、あいつら。今さら焦ったってダメなんだよ。うおおお、ダメなもんはダメなんだよ。うん、ダメージ受けてるね。やばいね。よし、引かれたわ。ふざけんな。はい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 。はい、ロータス姉さん、急いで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 、俺も頑張ってるから。おお、早い早い、坂道は早い。すぐそこ。なんだ、敵の奇襲ほとんど来ないじゃないか。あばよ。よし、帰りましょう帰りましょう。たまにこれなんか接触が悪いのかね、あのうまく回収してくれなくて、ちょっと戻してもらってからもう一回入れ直すみたいなことしないとね、船が回収してくれなかったりするんで。めちゃくちゃチカチカしてんな、目に悪いわこれ。はいはいはい、終わり終わり。よーし、あー、余裕でしたね。まあちょっとバタバタしたけど、まあ5体しか倒してねっていうね。はい、じゃあ次のステージ行きましょう。次はね、相原で楽勝で終わらせていきたいと思います。はい、それでは行きましょう。まあ本当安定の相原って感じですね。いかにコーパスのねレーザーがヤバかれど効かないんだねつってね。まあ本当たまにだけど、たまにはね、真面目にね、アイバラを使わない回もありますけれども、まあ苦労したいなーって思った時だけでね、それ以外はまあ安定のアイバラですよね。アイバラか、リンボって感じだね。こう、フォボスのステージで、こう、ピシューンって行く時に近くに火星が映ってるのがいいね。じゃあ、エネルギー容量に気をつけてね。エネルギー管理は大事だよ。見つかりそうになってる。敵を倒せねー。 OK、 がっつり見てくれてありがとう、カメラありがとう。よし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 、じゃあ A から順序よく取っていきましょう。エネルギーを回復しつつね。やばいいきなりナリファイかよ、ふざけんな。 OK、 あぶねー、突っ込んだ先がナリファイだったからな今。 OKOKOK、なんかいきなり警報鳴らされそうな気もするけど、まあそれはしょうがないね。よし、お、早速ここですか。暗殺します、大好き。暗殺します、大好き大好き。お前硬いから大嫌いねえねえ。あ、そうか、属性攻撃耐性だっけ今回。なるほどな、だからこんなに硬いんだ。属性攻撃耐性やばいですね。とりあえずお前を倒していこう。なぜかヘリオスが早くも死んでしまっているというこの状況。めちゃくちゃ震えてるじゃないか。何体持ってんだお前。お前かっけえ、こいつもうイライラしてきた。めんどくせえな、ちょっと属性攻撃耐性マジでめんどくさいっす。全然効かねえな本当に。腐食ダメージゼロじゃん。さすがだな、本当物理に特化した武器じゃないと意味ないんだね。これさ、まあ放っておきましょう。じゃあそう、マジでエネルギーがやべえって今思ったやばい、あーここいるのね。はいはいはい、よし、オッケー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 。ちょっとエネルギーを回復しつつね。よし、オッケー、行くわよ行くわよ、正面切って行くわよ。よーし、本当にねここはすんなりと終わらせたいところ。今回レベル100がね救出だからね、ちょっと戦闘は避けられないかなというスタイルで、しかも行こうとしてるので俺自身が、それでねちょっと時間を取られる可能性が
あると思ってこの辺はサクサクと終わらせたい。オッケー、取られたとも知らずに。あの赤いやつはどういう面持ちでいるんだろうな今。あんだけボコボコ殴られてオスプレイも自分が自ら2体出して何があったと本人は思ってるんだろうな。なんか痛かったわみたいな、そんな感じなのかな。いやほんとね、今回は敵と戦うミッションじゃないね、全体的にね。さっき何やったっけ俺、ソーティー何だったっけ、ハイジャックだ、そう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 、ハイジャック潜入救出でしょ。だからほんとに防衛しつつ戦おうね系のものですよね。うん、でもがっつり戦闘ではないみたいな、殲滅系ではないみたいな感じだから、なんかたまーにその時に言いとぎどぎに何て言うんだろう、こうソーティーにもテーマがあるよね。今回はこういうスタイルですみたいな、そんな感じがね、そういうのをなんか探って戦うのも面白いね。いやここはまたおめえかよ、またおめえかよ、忙しそうっすね。とりあえずアイテムいただきます、あざーす、バスだいただきます、あざーす、はい。いやまあここは余裕でいきましょう。ここだよね、一番相原の強みはここだと思う。近道通ってその近道が超むずい時、僕に私に任せてくださいとかつってね、相原が言ってくれてるような感じの場所だもんね。ありがとう、イエス。さあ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 、早くも最後、あんなスプラに撃たれたらマジ蜂の巣になるわ。私は一つ目蜂の巣にはないわ。あと C ポイントに行くだけ。 500m 長いよと、いやルビドーの声が聞こえる、私を取っていいだろう、エイドロンの草原いいだろう。ちょっと似てるって思ったけどそうでもなかった。いやー近い近い、 C ポイントが近いよ。つか敵がいない、なんか一時期あったの、そういえばソーティーやっててまるっきり敵がいない潜入ミッション、なんかうん、それもコーパスステージだったけど、あいつらなんか潜入ミッションだとなんかね、そんなに敵がいないっていう、グリニアを 見習った方がいいって感じだよな。はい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 、これあれでしょ、あのレーザーがグーって動いてるやつでしょ。なんか最近これ多いな、これね。うん、アイバラ、別にアイバラを持ってこなくても結構簡単な部類なんだよな。だむしろあのなんか床にレーザーが貼られてるあれ、あれが一番むずいと思う。はい、いや最近近道ばっか使っちゃってるからな、いつかは近道を使わずソーティーのこの潜入のやつをこう真面目にクリアするみたいなのもやりたいね。せっかくそのレーザーを解除できるコンソールとかが各部屋に置いてあったりするから、ああいうやつね、そうそう、こういうのを押してレーザー解除してみたいなのもやってみたいね。ちょっと急いでる時はあれだけど、なんかやり方を選べるから、その時々にね、簡単にクリアするよーっていう時と、今回は苦労していくよーっていうテーマを分けてね、できたら楽しいね。よっしゃ、あとは蜂の巣にされなければ。お、マジで後半戦敵に合わなかった。ルビドーの声が聞こえる、取ってねえ、いいだろう、エイドロンの草原いいだろう。よっしゃ、本当に敵いね、なんで潜入敵消えるんだこれ、早くも。いや今回ソーティーサクサクいってるな。はいーぽん、さあウーコンで最後いきましょう。まあ救出対象をね、助けつつ全力で敵と戦うと、そういう感じでね、それを狙って貫通ダメージ、やだねー、もう貫通ダメージ6秒って微妙に長いし、おまけに与えるダメージ下がるしっつってね、しかももうあれでしょ、物理攻撃がすでに耐性入ってるわけでしょ。まああんまりいつも普段はね気にしないけれども、文句が出なくはないよよやだな、正面切っていくか近道通るか決めてないからな。まあそういう時は完全に近道を通っていこうっていう感じでもあるけどね。よっしゃ、頭ポカンまでね、ちょっとエネルギーを回復していきましょう。頭ポカンしたいぜ、頭ポカン、おいおい、オッケー、いいね。さっきのやっぱり属性攻撃耐性ってやばいね、そう思うと。あの程度のクルーマンでさえ倒せなかったっていう感じだからね。あ、こんなところにヘリウス、これはいいの？オッケー、信じるわ。え、なんか2箇所鍵マークが出てるけど、怖い怖い、これうわ何お前、どいてよ、好きだから。頭ポカン、よしオッケー、全力で戦っていくぜ。お前らを潰すために俺はやってきたと言っても過言じゃない。すごく警報鳴らしたそうですね、あなた。ほら全然効いてるダメージが全然違う、あばよ、ああばよ、よしオッケー。さあサクサク行きましょう、もう戦闘勃発って感じだからね。なんでこれ2箇所もあんだ、
あ、なんか本人が眠ってるところと、ん？なんで2箇所もあんだこれ。え、分かれてる？なんか道が。What？ まあ明らかにあっちじゃないけどね。あの190何メ運メートルは何なんだ。あ、すでにポイントに入ったところの鍵マークか。なるほどね。オッケーオッケー。もうウーコンすでに 2,3 回死んでるからな、この時点で。やばいよね。頭ポカン。おいおいおい、これだけで死んでしまうというね。恐ろしいね、高レベル。やめて、やめて、攻撃しないで。オッケーオッケー。さあ回復回復回復じゃねえ、警報切って。あ、ワチャピー、ワチャピー来た。ワチャピー、おお、イートドボーイエ、俺はお前の友達、イートドボーイエ。敵、あ、いたいたいた。回復回復回復させてくれ、頼む、くれー、おめえのヘルス、ありがとう。お前はヘルスだよ、ただの。俺にはお前がヘルスにしか見えねえ。はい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 、急いで急いで。ちょいちょい敵は倒しているけれど、ない。ああ、見かけた敵は倒したくなるんです。すいません、 見かけた敵はアルカプラスボールで撃ち抜けたくなるんです。あ、着いた、オッケー。さあ近道行くよ、近道行ってね。うーこん、あー待って、あ、下からでも行けるはず、下からでも行けるはず。うん、違かった。あれ、今普段俺こっから来ないからわかんない。普段、あれ、あ、見てる場所が違かった、なんてこった。うーこっちこっちこっち、上から行っちゃいましょう、上からすんなり行きましょう。やばい、ちょっと開けて。オッケーオッケー。うわー、いや別にウーコンだから気にする必要はなかった。30秒しかない、これは間違いなくない。 Hey! Hear, hear me! とか言って言って。あ、いた、一発ですね。そうですね、よかったですね、よかったですね。じゃあ行きましょうか、お姉さん。正面切っていくんでよろしくお願いしますね。あなたも十分戦っていただけると私も嬉しいんです。ウコンだからね、こういうやり方やっても大丈夫だと思うんす。はい、銃持って行くわよ。私たちはここ戦うために来たんだから、殺せやつらを、やれ女、やつらを潰せ、救出対象、コーパスなど全滅させてやれ。捕まっている間にお前が何されたのかを思い出せ。その恨みを全て奴らにぶつけるんだ、やれ。うわあ、これがウォーフレームじゃ。死ぬがいい、コーパス。ツイングレムリンズはお前のためにあるのだ。へい、行くぞ、正面突破だ。おお、ウーコン、さすがですね。ああ、待って、カモン、カモン、ハリー、ヘイ、よし、正面突破しましたね。さすが、さすがアルカとウーコンパワーだね。俺はダメージ受けたことないですね、バリに。あっ、幹部がいる、幹部がいる、ここから先まで通さねえっつって。おい、危ねえじゃないか。救済者が死んだらどうすんの、お前。どうすんだ、どうすんだ、どうすんだ。引かぬ。最悪だわ、ウーコン、敵から見たらこいつ。やめろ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 、よし、知らねえわ、来い。よーし、クリアしたぜ。これをやりたかったっていう最後に。あ、ピストルリベン、またですか。ちょっともう枠が足りないんですけど。解放条件をね、これやっていかなきゃいけないけど、いやー、まあ本当にね、遊んでるよねこれね。いや、まあ楽だからいいんじゃないでしょうかって感じだけど、いやー、ほんとね、慣れって怖いなって思うね。はい、というわけでリベンゲット、解放条件投げ見ていきましょう。さあ何かな、てか開けてねえ、マジで開けたいな、もう早く。磁気ダメージで、え、磁気ダメージでディスラプトされずに102体の敵を倒す。はい、これ簡単じゃね。え、だって磁気ダメージさえされなきゃいいんでしょ。ってことはグリニアの消滅戦を行けということだよね。ありゃ、そんなのもあるんだ。へえ、まあじゃあステージを考えて選んでねみたいな、そういうことなのかな。まあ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 、あれもね、そのうちすんなりと、解放してね、内容も見ていけると思います。はい、そんな感じでね、今回もウーコンでさよならになりますけれども、ここで終わりにしたいと思います。お送りしたのはハビネス役のハビネスでした。またお会いしましょう、さよなら、バイバイ。あはん。